生可能エネルギーを利用した世界最大級となる10メガワット級の水素製造装置を備えた大規模水素エネルギーシステムがここ福島県浪江町に完成いたしました。本年4月から再生可能エネルギーの導入拡大を見据えた電力系統の需給バランス調整としての水素事業モデルの確立を目指し、実証運用を行う予定です。一昨日、浪江町は2050年二酸化炭素排出実質ゼロを宣言いたしました。町としては燃料電池自動車を公用車として導入を進めるなど、国そして皆様のご協力を賜りながら CO2 フリー水素を今後の町づくりに発展してまいります。再生可能エネルギーから水素を生み出しています。世界最大の施設がいよいよ稼働します。エリアマッチ5で大きな被害を受けた福島から未来の水素社会に出た新しいページが今まさに開かれようとしています。福島新エネ社会構想が大きく動いたします。2020年でさらには福島先の未来に向かって水素社会を一気に実現していく。福島水素エネルギー研究フィールドはその世界最大のイノベーションの拠点となるためです。それでは参りましょう。さあ、福島から水素で未来を紡ごう。どうぞ。本式典のテーマは、さあ福島より水素で未来を紡ごうであります。このテーマに基づいて、ここ FH2R から水素を運ぶトレーラーを作るにあたり、福島県の未来を担う浪江虹色こども園、浪江創成小学校、中学校の皆様に協力していただきました。